中田島砂丘です。こちらでは砂丘を月面に見立て探査ロボットの走行実験が行われています。 JAXA 宇宙航空研究開発機構は近い将来月周回衛星かぐやに続く月面着陸探査を検討しています。今回は公募でアイデアが採用された大学など7チームの試作ロボットの実験が行われました。 JAXA が東京工業大学と開発を進めている三輪ローバーはクレーターの下に降りて石を採取する動きを披露しました。30度ぐらいですと自然に移動できますので、運動性能っていうのはもう非常にアメリカとかロシアとかその辺なんかよりもずっといいものはできていると思います。